今日もキュウリがないので、トマトとキャベツです。しっかり食物繊維を補給しましょう。今日もオリーブオイルと塩でいただきます。そしてタンパク質と腸内細菌を摂取します。久しぶりに登場、プロテインです。今日はタンパク質をたくさん摂取する日です。さらに卵で栄養を補給します。このとさつまいもも食べました。最後にバナナで終わりです。さつまいもがありますので、インスリンは7単位でいきましょうか。少し血糖値が上がりましたね。さつまいもが原因かな。いつもはすぐ下がるのですが、今日は下がらないですね。こういう日もありますよね。